5分でわかる、木津川口の戦い。5、数で勝る毛利水軍は前回と同じく、宝禄玉で織田水軍の船を沈めようと試みます。ですが、鉄板で覆われた船には全く効きません。船に乗り込もうにも、大きすぎて乗り込めません。そんな鉄鋼船から大砲玉が放たれます。また、大きさを武器に物理的に毛利水軍の船を潰しに行きます。鉄壁の防御と大きさを兼ね備えた船を前に、毛利水軍の勝ち目はありませんでした。多くは海の藻くずとなり、彼らは逃げるように撤退しました。こうして大阪本願寺は、大阪湾からの物資補給を断たれてしまいました。